ちは、久しぶりのね、大きい箱の方に来てるんですけど、こちらの方もこれ分かります？イノシシの足跡が入ってね、周り少しね荒らしてるんで、こちらの方にも、イノシシがね来て、ようやく来だしたような格好ですね。今日は一軒ね、民家のね、庭を、イノシシが掘り返してるってとこってことで、行ったんですけどね、さすがにね民家の庭に、箱穴を置いたり、くくり罠できないんでね、どうすることもできないんですけどね、そこへ見に来てくれっていうことで行ってきました。その映像も一緒に出しますね。でこれ今来てるんで、トレイルカメラこれちょっとついてるんでね、この映像と一緒に家の方の荒らしてる様子も、今日ね一緒に動画で出していきたいと思います。ようやくね、箱穴の周りにちらほらイノシシの跡がこう、イノシシのね足跡がこういう感じで突き出したんで、近くにね寄ってきてるんじゃないのかなと思います。今日また時間がないんでね、全部の箱穴回ることできないんで、数台ほどまたちょっとね見て回りたいと思います。とりあえずこれトレイルの方の SD を変えて、一緒にね、動画に上げていきたいと思います。皆さんの方はどうですかね、そろそろ山の方から出てきて、やっぱり田んぼの土手周りだとか結構ね草刈りで綺麗にしてると思うんでね、そこのところを結構ね掘り返したりなんかしてるのがもう目についてきてるんで、多分日本全国同じじゃないのかなと思います。そろそろ箱穴のその前だとかね、そういったところに出てくるんじゃないのかなと思います。じゃあここはちょっとトレイルの SD 交換してね、足早にもう何台かねちょっと回りたいと思います。はい、ここからねまた音声をかぶせて入れていきます。ようやくね箱穴の前にイノシシがちらほら出てきたような感じがします。このねトレイルカメラを設置してある箱穴以外にも、設置してないところでもね数台ほど、イノシシがね箱穴の周りをやっぱり荒らしてるところがね数箇所あるんで、明日もう一回ね、トレイルカメラの再配置ですね、カメラが、箱穴の数だけ間に合わないんでね、イノシシが来てるところへ設置をしていきたいと思います。でやっぱりね季節的なものですかね、田んぼが田植えが終わって、土手だとかねそういったところきれいにね農家の人が刈り込みしたところだとか、そういったところの掘り返しだとかね、特に田んぼの土手のところだとか、そのあぜ道のねところの掘り返しってのがすごいくなってきましたね本当に。一頭でもね捕獲につながればいいんですけどね、なかなかね捕獲、箱穴の前に一瞬現れてまたスーッと来なくなっちゃうっていうイノシシもねたくさんあるんで、なんとかね一頭ずつでも捕獲につなげていかれればと思います。皆さんのところはどうでしょうかね、本当にトンコレラだとかそういったのの影響もあるんだと思うんですけど、やっぱりイノシシの数は、そんなに減ってはいないんじゃないのかな、ここ千葉県についてはね、
皆さんのところは分かりませんけど、そういった気がします。この後、民家のね庭先の掘り返しの跡を、ご覧ください。はあ、すごい。かずきさん月の畑もやられてる。うわ、なんだこれ。すっげえことになってんねこれ。メールしたって何の返事もないもん。個人だからダメだよ。結局やってこそ生活はダメだよ。これそこの。被害のところを撮ってたんですけど、ちょうどこれ家が建ってるところの普通の家が人が住んでるところのすぐ庭です。これすごいですね。数日間なんか掘りっぱなしで、これこんな感じでボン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 掘っててすごいです。これやられたら基礎が崩れちゃいますね、本当に。ちょっと、いやー、すっげえな、これな。ここ指やられたとこ。すっげえな。ここ、この向こう、あの木からずっとこう、道路まで出たところを。